じゃあ始めまーす。ここからですね、面積からの集合論。前回はオーバービューをいろいろ話して、ラストはあれですね、歩数の比較とかこういうのが本気で絡んできて、破産と非加算の個別をちゃんとやんないと、なんだっけ、面積の話はきちんとまとまんないので、なんで集合論が必要かって言ったら、面積の話とかそういうので本当に具体的に必要になりますよという、そんな話をしました。で、ちょっと間も空いてるので、今日は初めからですね。これを初めからやろうと思います。一応ここ目次ありますけど、まあ、イントロがあって、面積の話があって、ちょっと速度論の話をして、で、この辺やってると、さっき言った通り、ちょっと集合の話がいるので、そこの辺が入って、加算非加算の濃度の個別の話をしないと回らないことがもう分かっているので、じゃあそれ何ですかって言ったら、いわゆる無限集合の要素の個数比較ですね。これも個数ではなくて本当は濃度とか奇数とかやんなきゃいけないですが、これはいわゆる反抗ツアーとかいう、そういう感じで銘打ってるので、ここでは個数比較と呼んでいます。で、個数比較に関する話をいろいろやった上で、改めて面積に戻りましょうねという、こういうような流れになっています。で、まずイントロダクションですね。改めて。で、これ流れとしては、現代数学の中での集合論の立ち位置ですね。これも、これまでいろいろ話はしてきてますけど、改めて、速度論との比較という意味で立ち位置をちょっと見てみましょうという話をしていたりします。でこれもいろいろ言われていますが、集合論はいろいろめんどくさいわけですね。でそういう話をちょっと改めてやって、改めてこう数学の勉強の仕方とかこういうのをいろいろやるような内容の一般的なやつを結構前に作って、でそれを改めて整備し直したものになっています。というわけで始めましょう。まあ、ここですね、さっき言った通り無料の通信講座、これ前作ってて、でこれちょっとあまりにも無茶があるというので、少し作り直したものがこれになっています。これめっちゃ間違えてますね。まあいいや。まあ現代数学の中でやっぱり集合論って重要なんですけど、でこれもいろいろ言い方はあるんですけど、あんまりこう具体的になんでこれ必要なのっていう形で見せるものあんまりないと思ってるんですね。ここで言ってる具体的っていうのは、実際に本を読んで集合っていうのがいっぱい使われてますよねとか、そういうような意味ではなくて、クリティカルにここの議論が必要だという話。さっき言った通り、ノートの話きちんとやってないと面積が回りませんみたいな、こういう感じですね。で、あと、ここの話も面積みたいな、小学生でも知ってる話から多分引っ張ってくるのが重要で、なんかこう、割とめんどくさい話でやっても、ポリ役とかあんまり伝わらないと思うので、この小学校以来の面積と絡めてお話ししましょうねというのが、このなんだっけ、集合論入門と銘打ったやつの目的になっています。でも改めて面積の理論とかこの辺の復習ですね。で面積の理論と集合の交点で、ここのところに濃度とか奇数の話があるんですよという、こういう話でした。で、これをやるときには、関数による集合の個数の比較とか、こういうのが出てきて、前端者とかあの辺のことを本当にちゃんとやらないと話が回りませんという、そんな話をしています。で、あとはまあ一応、私なりのっていうのになりますけど、今いろんな勉強の仕方あるので、一個ちょっと紹介しましょうねと。で、あとラストですね。参考文献案内も。つけてありますという、そんな流れになっています。
であとこう大人向けのとかでいろいろ見てるとこういう前提の共有とはまどろっこしいと思われるみたいなんですけど、早く数学の話をしろと。でもね、やっぱりこういう話をしておかないと認識が噛み合わなくて話が回らないので、まあ、改めてこういう話もしておきましょうねというやつですね。で、改めて集合論の立ち位置ですけど、現代数学は集合論を基礎にしています。これ要は今物理とかやろうと思ったら論文なんかがもう英語になってるから英語勉強してねみたいな、そういうような感じで、もういろいろな概念が集合論の言葉になっているので、集合論やってもらわないと話回らないよという、そういう話をまずちょっとやっています。で、現代的な解析学の基礎の基礎はやっぱルベーグなんですけど、ルベーグでの積分の定義はこういう感じになっているというやつですね。まずここで速度空間という空間の話が出てくるわけですね。で、これがまさにすごく大雑把に言えば集合なわけで、こういうところでいろいろ現れます。あと面倒くさいのはこの F とかですね、これいわゆる集合族というやつなので、集合の集合みたいなものも考えないといけなくなってくるんですね。なのでここでそういうような集合の集合みたいなものももちろん集合論で扱いますし、この中の扱いで何で慣れるのが普通になっているので、そういう人たちが読み書きしていくことを前提にしたものを、そういう訓練やってない人を読みづらいというのは、それを当たり前ですとかいう、そういう感じの話はもうこのところでがっつりと詰まっています。まあ後のところは別にいいですね。一番重要なのはここのところに面倒くさいのが詰まってて、この3文字を ちゃんと理解しましょうと思うと、そんだけでも1年ぐらいいるとかいう、そういう話なんですよというのがこの辺の話です。まあ、別にこの辺もよくて、ね、ここですね。まずいろんなこと考えるので、やっぱこういう空間の概念が現れてきて、でこの空間って何かというと、まあ、普通はなんか集合があって、これになんかいろいろな構造を突っ込んだ概念です。で何にせよこの集合のセットアップはいるんですね。そういうわけで集合論の言葉をちゃんと読み書きできないと現代数学の勉強は始まらないことがもう明らかなことになっています。あとこれ概念オンリーじゃなくて、この中で出てくるいろいろな計算もやっぱりやらないとまずいんですね。でやっぱりそういう計算練習をやらないので、他の学科だと概念だけしてても何ともなんないというのは物理でも同じで、運動方程式分かってもいろいろな運動をきちんと解析やれますかと、いろいろな近似なんかまで分かってないともちろん物理じゃ話にならないわけで、そういうような部分が詰まっているのが集合論です。でここで技術面ですね、いわばそういう面までカバーしてもらわないと困りますよみたいな話もここには入っています。で、まあ、集合論の厳しさですね、まあ、これ一遍やったことある人はもう嫌ということ分かると思いますけど、やっぱり尋常じゃないほどきついと思います。でこれもある程度までいくと少なくとも入門レベルの話っていうのはあれで割と具体的に見えるようにもなるんですけど、ただ初めのうちはやっぱ抽象的でつかみどころないと思うんですね。何せもう集合っていう話しかないので、他の制約一切ないので、初めはこれやっぱすごく分かりづらいだろうと思います。
で、この辺ですね。まあ自分一人でやってると、まあ普通は挫折しますよねと。あともうちょっと具体的に言うと、中高の頃に数学が好きだとか得意だっていうので入った人も、俺とこう挫折をしてしまうという人がいます。だからこれもいろいろ言い方はあって、質的に変わるみたいなことを言う人いたりもしますし、そういう面もあるんだと思いますけど、何にせよ少なくともこれがいいことだとは思いませんが、こうなってしまっているので、まあ正面からやろうとすると、まあなかなかしんどいよねというのはあります。なので、あの この辺に関してもうちょっと具体的に気分をさせないかというのと、あとはモチベーションにならないかというところで作ったのがこれですね。で、まあ勉強の仕方ですね。一応念のため、これ守護論に限らず勉強にもいろんなアプローチがあります。例えば有名な数学ガールだと、レイジオ理解の試金石とか言われているように、例考えるというのはすごく重要ですね。で、まさにここでやろうとしているのも例を考えるというやつです。守護論の応用がどこにあるのかとか、濃度が具体的に扱われているパーションは何ですかっていうので、速度論がありますよっていう、そういう例を与えているっていうのでもありますね。今この話っていうのは、まあ、個別具体的な定義とか定理に対する方法として、まあ、普通は言われていると思います。でもちろんもっと大きなレベルでのアプローチもあって、そのうちの一つがこの講座でいろいろやろうと思ってるんですね。これ何かというと、まあ、この定義とか定理に関する話も重要なんですけど、理論のレベルでの大元になった話ですね。あと具体的な問題で、こういう ところからこういうような、なんでこんなのが生まれたのかとか、必要になったのかとか、実際にさっきからずっと言ってる通り、なんでノートで母さんとヒカさんのあの区別がいるかっていうので、集合論内部での問題もあるんですけど、速度論とかで本当に現れると、そういう部分の話をやっていこうというのがこれの話です。で、一応これに関しては、まあ、やり方はいろいろあるんですね。実際歴史的な経緯とかから追いかけていくのも一個あります。で、集合に関して一応言っておくと、もともとハントル、あの有名なハントールですね、あの人もともと整数論やってて、で、なんかのきっかけで詳しいこと忘れましたけど、三角級数論、いわゆるフーリエ級数ですね、あれを始めたというのがあって、で、三角級数論で いわゆるほとんど至るところの取得というやつですね、何点かでだけ取得をしないという現象があるわけです。それ一応言っておくと、物理でもやるやつですね。FX がマイナス1が、X 負で FX が1、これが X、 こういうやつで、これいわゆるステップ関数ですね。で、これのフーリエ級数は、ちょっと
さぼりますけど、こうなるわけですね。原点で例になるというのは分かっていて、でここに関してここ x イコールゼロ含んでるので原点でだけ元のに収束しないという現象が起きます。これは物理学科でもやると思いますけど、こういうやつなんだっけ、キブス現象とかそういろいろめんどくさい、うん、現象ありますけど、まあ、あの、あれとはまだちょっと一致するわけではないですけど、何せよこういうような一点で収束しないみたいなことよくあるわけですね。もう少し言うと、あの、この元の関数が不連続な場合なんかは特に、でこの現象を追いかけていくと、1個だけじゃなくてもっと複数個で収束しないってことがあり得るんですね。で何点までそういうこういうような不連続性が起きうるのかとかいうのを研究始めたらしいんですね。でやってるうちになんか無限この点で収束しないというのが分かったらしくて、じゃあ無限って言ってもいわゆる連続無限個ですね、全部の点でしないとか言われても困るわけで、うん、無限って言っても何なんだみたいな問題が現れてきて、そういうあたりからカントルはこの集合論というかこういうような話に入ってたらしいんですね。なので世田谷複数の収束っていう具体的な問題から入っていったという歴史的な経緯があります。だからこういうところから別に追いかけてもいいですね。ここからこれですごく具体的な話で、モチベーションとしてめちゃくちゃに数学的なので面白いと思うかどうかって問題はありますけど、まあ、スタッフも一点そういうような追いかけ方があるというのは言えます。あと他にはあの、まあ、これもいい感じでこういうことが言えられるかどうかってまた微妙な部分はありますけど、まあ、こういうのあるんだったらそういうところから追いかけてもいいでしょう。私に関して言うんだったらやっぱりあの解析学には一定の興味があるので、こういう話を聞いた時へえと思って面白かったわけですね。あとこれ理論物理から集合論って言われてもしんどいと思うんですけど、まあ、こういうのあるんだったらいいよねと、うん、まあ、いわゆる微分幾何なんかはまさにこういうのいろいろありますよね。微分方程式はまさにこういうんだと思いますけど、まあ、こういうの使えれば使ってもいいよという話もあります。であとニュートンのリンゴとかでもあるようになんだかんだで理論物理もどこから始まってるかといえば身近な物体の落下とかこういうような話から始まってるわけですね。だ こういうような部分までここですね、ここまで落としてあげればなんとなく気分ぐらいはつかめることもあるだろうというのもあるので、であとこれだったらまだまずあの物理の人でもよくやるから見慣れたもんではあると思うんですよね。でここからフーリエ級数の連続点がいくつあるかっていうのに興味を持てるかどうかはともかく、原点がこういうところにあるっていうのを言えばもうちょっとなんか分かった気にはなるだろうと。でこれよく言われる話として、分かった気になっても意味はないよねっていうのはいろいろなレベルでありますけど、そもそもとして全く何も分かった気にすらなれないというところがあるので、分かった気になれるだけでも一個重要といえば重要なわけですね。なのでそういう部分をちょっとやっていこうというのがこれの目的です。
で、こういうのはやれればいいんですけど、このアプローチ実は非常に大きな問題があって、何かというと、もう一旦ある程度いろいろ勉強して、歴史なりいろいろな数学のいろいろな見方を知ってる人じゃないと、そもそもこの勉強法を実践不可能なんですね。なので、まあ、いわゆる先達が必要だというわけです。困ったことにこういうのでなんかあんまり教科書書いてないんですよね。歴史的な話を追うっていうんだったら、こういう数学史の本を読むっていうのもありますけど、やっぱ数学史を数学史の視点で書かれていて、数学学習とか教育の視点から書いてあるわけでもないですし、本当に数学史って言い出すと、結局これ歴史学の人たちの話とかにもなってきて、歴史の人たちと興味か関心が合うかとかいう話にもなってしまいます。そういうなんかいろんな問題があるので、勉強に役立つかと言われるとなかなか難しいですね。で、あとこういうような話って、まあ、有名な話も結構あるので、こういうようないろんな雑誌とかですね、こういうのに書いてあることもあるんですけど、これもこういう雑誌があることを知ってる人自体あんまりいないんじゃないかと思いますし、最新のものならともかく昔のやつですね、昔のやつって身の回りに置いてあることまずないと思うので、やっぱこう一時大学に行かなきゃいかんとか、こういう問題があるので、なかなかアクセスが難しいです。で、ここに行ったら行ったで、やっぱいろいろいろといっぱいあるわけですね。この中に自分にとって何が必要かというのを探すのも難しいわけですね。学生みたいに湯水のように時間があれば一から全部バーッと眺めるとかいう、そういう贅沢なことも可能かもしれませんが、大人でこれを自力でやるのはまず無理なわけですね。全く無理とは言わないですけど、まあ、異様な労力かかるわけですね。なので自分でやるんだったら、こういうような源流を追いかけるみたいなことよりも、よく分かんないなりに普通に教科書一冊読んだ方が楽で早かったりみたいなのもあります。でも これはこれで必要なことではあるんですけど、まあ一応キャップ埋めるものがあっても、もうちょっとあってもいいでしょうと思ったので、これを作っています。で、これも基本的にはいろいろ排斥学に つながる道としてやりましょうというのもあるので、排斥学の基礎でもある積分ですね。で、その積分と密着に密接に関わる面積だとか、こういうあたりから話をしてみましょうというので、これを作っています。あ、ここにちゃんと書いてあった。歴史的に見ると三角基礎数論から始めたんですよと。こういう意味では解析学から集合論に入るっていうのは、ある意味では真っ当な道の一個ではあるので、そういう意味でちょっといろいろ三角は三角で、フーリエと直結してるので、まあ、これはこれである程度いろいろな応用の人に身近なもんだから、これはこれでいいだろうと思いますが、私は今やってないですね。で、これなんですけど、前ちょっと話したかもしれないんですが、ツイッターにもいるんですけど、藤田さんという人がいてですね、これが確かこのカントルの話を確かしてたと思います。おおおお、これすごい評判いいんですね。まだちゃんと読んでないんですけど、顔だけ買ってほとんど真面目に読んでるんですけど、ここですね、うん、フーリエ級数と任意の関数みたいな、一
応やってはいるので、でもこれもまあ今更やるような話ではないといえばないので、あんまり一般向けに書いてあるのはないと思うんですけど、まあ、これそういうのをやってくれてる本ですよというわけですね。これ、いい福田君ですっていっぱい書いてあるので、やっぱりなんだかんだで強いんですよね、フーリエは。いろいろな話ができるので、表現論なんかもまさしくフーリエですし、表現論と思うとまたいろんな数学にもつながるので、これはいくらやってもやり足りないぐらいめちゃくちゃ守備範囲が広いので、これはいいんですけど、応用も死ぬことありますからね、これね。なので、ここから入る現代数学みたいなのをやっても面白いとは思います。うん、まあ、何にせよ、こういうようないろんなアプローチがあるので、ここでは面積の定義だとか、いろんな計算やろうと思うと、どうしても集合論がいるんですよっていう、そういう話の流れで集合論の投入にしていこうという話ですね、うん、というのが1個の勉強の仕方というわけで紹介してみました。でこれ集合論講座って書いてありますが、こっちよりもこっちの目次だな。これもともとここからここまで入れてたんですけども、これ見てもらえば分かる通り500ページとかあるので、これを1個にまとめようって、まあ、無茶だったというのがあるので、当時の一生一生パラケさせたうちの1個今やっています。なので面積あって、重要な概念のまとめとして、まあ、ちょっと集合とリミットと線形空間の話をやって、で位相空間に向けてちょっと積分の予習復習しましょうというのをやっています。で次はさっき見た通り、まあ、いろんな空間っていうのが現れるので、数学ではここでは解析学での空間として微積分と関係する関数空間というのを1個テーマにして紹介しています。であとはいわゆるあの数字シミュレーションですね、そういうのと関数空間に入れる距離っていう問題があるので、こういうあたりからちょっともうちょっとプログラミングとかとの関係もあるにはある話として一個ネタ突っ込んでいます。でここのところはいわゆる、関数解析だとか、あと一応量子力学に関わるような話だとか、さっきちょっと言った表現論の話ですね。そういうのもちょっとここでちょっとやっています。で、そういう話を一通りやった後に、まあ、今後はこういう感じで解析学に関してはやっていくと、まあ、一個面白いよというか、私の趣味ですよというのを、ここで一個紹介しています。で、あとちょっと番外編として、こんな感じのやつをちょっと入れています。これに関しては、複合理論って知ってますか？木根さんの動画でちょっと勉強させていただきましたけど、ちょっとだけ学生の時に単位取るのにやったことはありますけど、
01の、あの、ガロア体とかでした。そうですね。有限体とかいう。有限体、うん。っていうこともありますけど。これが実はめちゃくちゃに、これはあの超法理論というか、こういう現実への本当にある理論なんですけど、数学的にはかなりえげつないことをやってるので、面白いからちょっと これを紹介すると、また位相空間論とか距離空間に対してまた面白い感覚が身につくだろうと思って、これちょっと紹介しました。楽しそう。あとこれが前ツイッターでカモさんっているんですけど、カモさんにちょっとネタ教えてもらったやつで、素数が無限個あるっていうのを位相空間論を使って証明可能なんですね。で、こういう位相空間だとかのアブストラクトなやつっていうのは、アブストラクトの方が良くて、なんでアブストラクトなのがいいかっていうと、こういうようなわけわかんない応用もあるからですね。よくというか、解析学の人からすると、やっぱり位相の応用の場面で、あの距離空間だとかノルム空間みたいなところに持ってく部分で重要だっていう話をやるんですね。で、実際問題、解析学からするといいんですけど、距離にまつわる話しかやれないとなると、こういうところが落ちちゃうんですね。完全に距離だけじゃなくて、めちゃくちゃな応用もありますよっていうので、一個ちょっとこういうのを紹介してあります。で、あとはやっぱりこうお絵描きしてほしいというか、目で見たいというのがよく言われるんですけど、で、お絵描きやれる部分はやった方がいいというのもあるんですけど、お絵描きしてもらわないと分かんないと言われると困るという部分があるので、そういう部分をちょっといろいろ話をしたというのが本当ですね。これに関しては、量子力学とかもまさに、そうなわけで、あれを目で見るってなんだみたいな話もいろいろあるわけですね、うん、見えなくてもなんかいろいろやんなきゃいけないというのはもう機械内ではいろいろあるわけで、そういうようなものも含めてちょっとこういうのを一個ネタで突っ込んだっていう大きなやつが、この観光ツアーっていう600ページぐらいあるやつですね。で、それはそれとして集合の話ですね。さっきここまで話をしてましたわけですね。というわけで、全体の話はそんな感じで、まず集合論のこれの話をします。で、これもずっと言ってる通り、まず面積に関する話ですね。で、本当に小学校の算数レベルの話から始めます。これ、なんでか知らないんですけど、なんとなく覚えてるんですが、実は小学校でも円の面積を求めるときってリミットの話を大雑把にやってるんですよね。なのでもう面積って実は小学校からかなり無茶な話をいろいろやっていて、そういうような話交えつつ、こう一般的な図形の面積って何ですかみたいな、こういうのをいろいろ考えます。で、次にこれはあの前回やったやつですね、面積ゼロの図形というやつ、これに関してちょっといろいろ考えましょうと。これに関して点とか線分みたいなやつっていうのは、辺の長さは0の長方形とこういうふうに思えるので、これについて面積がゼロっていうのもいいと思うんですけど、ただここで直線の面積みたいなのもあるわけですね。で、こういうのっていわゆる
景色言えばゼロかける無限大なので、これ何なんだという話で、こういうのきちんとやろうと思うと、実はイプシロンケルザがいるよみたいなのも一応ちょっと一個突っ込んであります。でこれがまた前回見たやつですが、あとあと中古論に持っていかなきゃいけないので、何がしたいかというと、この正確な話やるというよりも、この間違った証明ですね。で、これが何年悪いのかとか、こういう方向で、中古論だとか、ノードの話に持っていきます。で、こういう問題考えなきゃいけなくなったので、ちょっと集合とかの話をしなきゃいけないとか、これの話をやらないと、ノードの話まで持っていけないので、まあ、ちょっとこの辺ので、ワンクッション挟んで、こういうような、前端者みたいな話をやります。で、こうずっと言っている通り、個数の比較をやらなきゃいけないので、で、これに関して、なんであんなわけのわかんない定義やんなきゃいけないかと。というのをちょっと具体的にこの辺でいろいろやっています。まだ有限集合に関して言うと、これを使った話でうまく合うということを言って、無限集合に持っていくとなんかわけわかんないことが起きますよと。で、ここで量子力学であるように、よくわかんないのを認めるか認めないかって話があるわけですね。で、認めるという方向で進んだのが現代数学なんですよという、こういう話に持っていきます。で、あとは、そっか、一応今の時点で改めて言っておくと、この有限集合の個数比較って、これはこれでまた小学校1年の算数でかなり早いうちにやるやつですね。なので小学校の算数を一からきちんとやり直すっていうのが、いわば現代数学のスタート地点でもあります。こういう部分をちょっと改めてみましょうねという、こういうような企画でもありますね。だからここは実はめちゃくちゃしんどいんですよという、そういう話でもあります。これも改めて言うと、速度論でまあこれ大学にもよるみたいなんですが、少なくとも早稲田とか東大あたりでは学部3年ぐらいでこれやるやつなんですね。なのでこう 1,2 年の話っていうのが一気に大学3年に吹っ飛ぶんですね。だからなんでこの辺が難しいのかとか、一からきちんとやらなきゃいけないかっていうと、だここのところでためとつけを返そうと思うと、このぐらいまで鍛え上げないと話回らないんですという意味でもあって、やっぱここのところが面白い ところだと思うんですね。大学の数学科の数学の本当は面白いと思ってるから、ちょっとこういうところを本当に見ていこうという、そういう話でもあります。で、あとは中高の数学で前端者の例っていろいろ作れて、冷静に考えると高校で割とめちゃくちゃなことやってるんですよというのも言いたいので、ここでもやっぱりさっき言った例上理解の試金石っていうのと合わせて例の話をやろうと。で、あとラストは文献案内ですね。まあ、いっぱいあっても何読めばいいか迷うだろうと思うので、まあいいやと思って、2、3冊にしてあります。一応ですね、これもあまり見やすいようには してないですが、参考文献ざーっとつけてるので、
やーっと、まあ、必要だったらこの辺でも見てるみたいな。あとスタンスですね。でこれに関しては細かい部分を意図的に省略しています。でもっと飽きれば細かい部分までここにはあのこの観光ツアーのやつには書いてないですよというのを言ってあります。でまず名前として観光ツアーと言ってるのでそんな細かい部分まで見てどうすんだと、反抗にならないじゃんというのがあるので、そういうのであえてこういうのを落としています。で一応後でこのいい本をおすすめするので、ここ細かい部分まできちんと書いてあるようなやつで、こういうの読んでると逆に細かくて全体像見えなくなるの でそういう全体像を見えるようにというので作ってるので、これ書いちゃったらおかしくなっちゃうんですね。なので逆に言うと細かいところまで読み込もうと思うと絶対に理解不可能なようになってるので、そういうのはちょっと あらかじめ諦めてねというのはこういうところでいろいろ書いてあります。あとはこれですね、探検パートとしてちょっと関係のある話題をいろいろ掘り下げています、まあ、いわゆるコラムみたいなものなので、こういうのもまあ面白いと思っていろいろ書いてるので、興味ある部分で面白いと思う部分だけでもいいから読んでみてねというのを、まあ、あのこれでいろいろやってます。あと参考文献案内、あこれも多分書き直さないといけないんだよな、参考文献案内。ちょっとサイト構成振り返ったので書き直さないといけないですね。 こんなもんか。以上イントロですけど、何か質問とかコメントあるでしょうか。大丈夫です。楽しそう。じゃあイントロ終わりにして次ですね、面積の世界、この話に入っていきましょう。でこれよくで全然わかりませんってよく言われるので、こういうのをいつも突っ込んであります。これもあのさっき言った通りですね、わかるように書いてないので細かい部分だ、そういうのちゃんと諦めてねっていうのを毎回ちゃんと書いてあります。でもちょっと速度論の話をして、体積の話をして、面積の始まり でこれさっき言った通り小学校の復習ですね。であとはこういうような面積の公式の復習とかこういうのをやって、小学校割とえげつないことやってるよというイントロダクションやってるのがここのところですね。面積の世界で、さっき言った通り算数の復習をやります。で算数の復習だからといって舐めると痛い目見るよというという話をしています。これもさっき言った通り円の面積の公式ありますけど、これ本質的にリミットいるんですよねという。で今回リミットに関する話やりませんけど、ここで言ってる通り面積やろうと思うと、もういきなりリミットいるのでめちゃくちゃ難しいというのはもうこの時点で覚悟してくださいという話がしたいわけですね。数学科であっても3年ぐらいでようやくやるやつなの でこれもあのカリキュラムとかの都合もあるといえばありますけど、やっぱりそんぐらいまで鍛えないと速度論厳しいと思うんですよね、普通の学生には。いわゆる
論理的に言えば、集合論とあと実数論さえ分かってれば速度論はいけるんですけど、それだけあの知識として知ってればいいとかいう話ではなくて、ここのリミットに関するハードな処理を反推可能かというここの腕っぷしがいるので、でここの腕っぷしはやっぱり3年ぐらいじゃないと無理なんだろうなと思います。でここで言った腕っぷしって何ですかっていうと、これあの初めに言いましたけど、集合の演算はやっぱりやれなきゃ困るんですよね。概念を知ってるだけじゃ何ともならないので、こういうような技術を持ってるかというのが非常に重要です。あとリミットですね。でリミットの処理真面目にやる人たちってほとんどいないので、でここであのこういうのが分かんないからいろんな人がストック論で潰れてると思うんですね。最近あのデータサイエンスだとかそっちの方でストック論がとか言ってる人いますけど、ああいう人たちがなんでこういうところうまくいかないかっていうと、こっちもそうですし、こっちもまともにやってないからだと思うんですね。でリミットの方はある程度やってる分かるという人がいるかもしれませんが、やっぱりこっちをほとんどやってないと思うんですよね。具体的な訓練という意味で数学の人間これを膨大なるやってるので、でこういうのやってるからもうあんたたちわかるでしょって感じで、本も割とそういうところを手を抜きがちな面もあると思うので、そういう意味での共感結構あると思うんですよね。なのでここのところ分かってないと死んじゃうよというのはもうほどいぐらいにずっと言ってるというのがこの辺の話です。でこの話は、まあ、なくてもいいんですけども、なんとなくこれあった方がいいかなと思うので入れておきました。あくまで今回のメインは面積ですね。なんで面積にしたかというと、一次元だとちょっと簡単すぎて何やったっけよく分かんないんですね。で3次元だと絵に描きづらい上に見るのも結構めんどくさいというのがあって、で2次元ぐらいがちょうど折り合いがいいので、そういう意味で面積にしています。ん何でやっても一応同じではありますね。でもここのとこなくてもいいんですけど、まあ、一応はあった方がいいだろうというので、工場の機械の配置だとか、こういうあたりで、まあ一般向けにというので、なんでこういうエグザクトなのが必要かみたいな、そういうような話をちょっとやっています。やっぱプログラムなんかとも絡む部分ではあるので、そういうのもちょっと意識して書いておるんですけど、まあこれなくてもいいところですね。今一番言いたいのはここですね。正確な計算っていうのを何にせよやりたいんですけど、それ何ですかとか、あとそういうのちゃんとやろうと思うとどういう問題が現れるでしょうかとか、この辺が今回のここへのというかここの 0.6.2 の重要なところです。さっきも言った通り、ここでやっぱリミットがいるんですよね。だってすごいしんどいですよというのを導入しようというのがこの0.6.2 の話です。であとここまでちょっといっちゃうか、これちょっと書き換えたからあれですけど、まあ、あの全部わかんなくても当たり前ですよというさっきの、全部わかるようになってないので諦めてというのが書いてあります。ここら辺ですよね。アブストラクトの話はこういうところモチベーションなんだねとか、で
初めからなんかすごいアブストラクトなことやってるっていうのもやっぱりこう素朴な話ってあるよねと、そういうのを徹底的に深めてあげると教科書に載ってるようなこういうわけわかんないむちゃくちゃなものになってるというそういう話を、こういう意識で眺めてねという話をしています。ここまでで何かコメントとかありますか？丈夫です、はい、じゃあ進めましょう。でまず速度論ですね。これが何を意味するのかという話をしてないので一旦まずはこの話をちょっとしておきます。まずはこれですね、面積とか体積、これを一般化した概念が速度だと言っています。もうちょっと言うと1次元だと長さで、2次元では面積で、3次元では体積に当たるようなやつですね。でこういうのを一般化抽象化したものが速度なので、これを考えるときには何を一般化抽象化しているのかをきちんと考えてねという話でもあります。で、速度論を面積の理論として具体的にした上で集合論のどんな話がいるんですかというのを見に行きます。でこれまだ高校だとグラフが描く図形の面積としてインテグラルが現れるので、面積の理論というのは応用上重要なインテグラルの話とも密接な関係がありますよと。で、さっき言ってる通り現代的な解析学の基礎の一つとして関数解析ってあるわけですけど、これ自体が実は積分の理論の一般化抽象化として得られるという側面があります。であとは量子力学の話としてよく現れてくるヒルベルト空間論は関数解析の中の一分野でもありますし、積分論と直接的な関係がある分野でもあります。実際ヒルベルト空間論の方は積分方程式の話から来てるらしいので、関数解析 の入門時点で一番重要なやつはヒルベルト空間とあとパナハ空間で、ちょっとこれすごく大雑把な話ですが、ヒルベルト空間論は積分方程式で、パナハ空間論は実はこっちの微分方程式論に端を発するとかよく言われます。これはこれですごくこういう具体的なものにオリジンがあったりしているので、こういう意識でものを見てねというこういうスケール感で話をしているので、細かい部分よりもこういう大きなものを見てくださいというそういう意識でやってるっていうのをここのところでまだ改めて言ってますというのが速度論。これに関して何かコメントとかありますか？質問とか。いや壮大だな面積からうん、小学校の話から最先端のことまで、なんか脳みそでバラバラになってるやつがついにつながるチャンスがやってきたという感じが しています。本当にそうで、うん、これ分かってないと、うん、結局インテグラルも全然分かんないし、私の
指導教員のカフェガシ先生も、あの飲酒を受ける人向けの案内みたいなのがあって、作業感をやる上では関数解析が重要で、関数解析やる上でルベールが重要だって話をしてて、ルベール叫びも分かんない人は無理です、諦めてくださいって本当に書いてあったんですね、うん、そんぐらいやっぱり重要なんですね、例としても。あとはさっきここで言った、どこだっけ、ここで、ここじゃねえな、こういう部分でリミットの運用なんかでもルベークの中でいろいろ鍛えないといけないところだったりするので、ルベーク分かってないと本当に無理なんですよ。そういうのがあるから、これ本当に一直線で直結してるんですね。なので、このスケールの大きさっていうのは現代数学としては本当に常識的というか、みんな知ってないと本当に困っちゃう、現場で困っちゃうもんなので、現代数学ある程度まあこれ真面目にやりたいという人向けに作ってるので、真面目にやりたいんだったらこういうのはむしろ持ってないと困っちゃうよという。最近こう研究でも確率解析とかを使う場面がなんかポツリポツリ出てきてしまって、はい、いよいよこのやばいことになってきたなっていう危機感もあります。確率論も本当にこれ全部使うので、ここに書いてあります。確率微分方程式なんかも一番入門的な話で、ヘルベルト空間の枠組みでいろいろやるので、やっぱりその辺やろうと思うと、ある程度は知ってないと数学の人たちが 何意識してんだか、あれは本当に分かんないと思います。じゃあ一旦これはこんな感じでいいでしょうか。じゃあ進めますね。でここの話はさっきも言った通り枕で、まあ、一応実用的な話をしてますけど、そんなにリアリティのある話でもないです。普通に前からやりましょう。で体積を計算しようと思ったときに一番基本的なのは直方体ですね。で直方体の体積まず定義した上で、これで全部の図形の体積を計算しましょうというのが基本的な方針になっています。で、これむしろそうするしかないんですね。なんでかというと、定義そのものだからです。で、こういうような定義に対する感覚をちゃんと磨いておくっていうのはすごく重要なんですよというのを一応ここでも言っています。これ本当実は本当にめちゃくちゃ小学校の話難しくて、一応比較対象って言ってますけど、これ円錐とか言ってますけど、これ円柱の3分の1とか言ってるわけで、でこれ実験でやるっていうのをありますけど、これをちゃんと定義からきちんとやろうと思うと、当たり前ですけどインテグラル言いますよね、これね。そういうので実は小学校でやってることは本当に無茶苦茶なことをやってるというっていうのを改めて言っておきます。こういうような話がまあ一応聞いてくる例として、工場での機械の配置みたいなことをなんとなく挙げています。
で、これ何を言ってるかというと、クレーンみたいな動くところがいっぱいある機械があると、こういうのの軌道まで考えた上で機械のスペース取っとかないといけないわけですね。で、こういうのやろうと思うと体積の計算がいります。その、あの受験の中でもよくあるその軌道が描く曲線の云々みたいなやつの三次鍵盤ですね。そういうのやんなきゃいけなくて、で、すごく大雑把でいいんだったら大きな極個体で大雑把にこの辺動くから機械落ちちゃダメよみたいにやってもいいわけですね。でもそうすると無駄だと、うん、こういうのむしろあの半導体とかいった方がいいのかもしれないですけど、あ、要はいろんなものを詰め込みたいので、うん、そう思うとここの近似の精度を上げないといけないわけですね。でこのところ大雑把でやって怒られたんだったら、こういうのに応じてきちんと精密に計算をやる必要があります。で、これやるときにどうしたらいいかっていうと、このところですごく大きな超高台でズドンって浮いたからまずいんであって、細かくしてあげた上ではし上げればいいよねと、うん、いや これまさにあのあれですね、区分球積表って こういうことやってますよね。ちっちゃい長方形に分けた上で それを加算してあげますみたいな、うん、ああいうのと同じことを体積でもやるんですよという、そういう話ですね。で、ここで厳密にインテグラルでやればいいじゃないとか思うかもしれないですが、まあ、普通いわゆる不定積分とかって求めらんないので、厳密にって何なんだとかいうこういう話が現れるわけですね。で、こういうのはなんか式に沿った軌道で動かしてるでもない限り、そもそもこの軌道が描く立体図形自体を式で描くの難しいですよねと。式があっても難しいのに、式がないようなものを厳密にって、お前それ意味分かってるかという話があるわけですね、うん、なのでこうなってくると近似しかないよねとか、でこういうような細かく分けて差し上げるみたいな話って、実際にその近似計算とかでもやってるわけで、こういう部分で厳密にとは言うけどお前それ本気で考えたことあるのかとか、うん、こういうような話が出てくるよという話してますね。でここではそのアルゴリズムとかこういう話をしたいわけではなくて、考えてほしいのはそもそも超大一個ずどんで重く計算不可能な曲がった部分があったとしても、小さいものを積んであげればいい精度にはなるよねと、こういう感覚ってなんだかんだ結構あると思うんですよね。少なくともあの分球積表というかリーマン積分知ってる人はこういう感覚具体的にあると思いますけど、これをちゃんとやっていった先に集合論があるんですよという、こういうようなインダクションにしています。まあこれ集合論なのか異素空間論なのか何だかよく分かりませんけど、うん、何にせよあのこういう部分でそもそもとしてまずリミットとかそういうめんどくさいことあるよねというのが言いたいのかと思いますですね。およそいろいろやろうと思うと、ここにもあった通りこういうのいろんな計算とかアルゴリズムとかやんなきゃいけないので、小学校の
算数って本当はこんぐらい難しいんですよというのが言いたいのがここの話です。あんまり例が良くないなとずっと思ってるんですけど、他になんかいい例思いつかないし、削ってもいいかなと思ったんですけど、まあ、これはこれでもともと中高生にも読んでもらおうと思って作ったようなやつなので、まあ、こういうのあった方がいいかなと思ってこういうの入れてあります。うん、ここに関してこんな感じですか、なんか質問とかコメントあるでしょうか。僕はこのですごく良かったです。でこう配置とかね、最適化ってすごくいろんなところにあるわけで、そこにちゃんと近似をこう制度化するとかいう考え方っていうのがあるっていうのは、は絶妙の例だなと思いながら、うん、すごいいいと思いました。さっきもちょっと言ったやつですけど、数値計算と絡めた話とかって一応入れるよ、うん、話す予定があるので、あれすごいなんか楽しみです。トコアクション 0.5 ション、ここにあるのこっちかな、ここのところで一応関数空間の距離として、うん、近似の精度の問題があるので、ここの話もしたいから一応数値計算みたいな話も盛り込んでおこうかと思って、うん、こんなのが先のところですね。というわけでこの話でした。じゃあここは一旦こんな感じで終わります、はい。でここから面積ですね。でこういうような機械の配置みたいな、まあ、ちょっと実用的な話じゃなくて純粋な数学の話ですね。でまずは一旦面積の定義の精密化として、あんまりこういう言い方しませんけど、まあ、ちょっとルベーク式とリーマン式ということにして、一般的な図形の面積の定義をしようと思います。ここのところですね、ここの講座タオクジのやつ、一般的にはリーマン式って言われるやつはジョルダン加速度っていうやつですね。そういうので出ていると思います。でここでまずどっちにせよ面積考える場合に重要なのっていうのは、まず面積が計算可能な要素に分けるってところですね。いわゆるリーマン積分で長方形に分けたっていうあれです。体積の場合はさっき言った通り直方体ですね。で面積の場合は長方形で、複雑な図形であってもとにかくすごいちっちゃいのに分けて足し上げましょうっていうの、これが定義です。で、ここで分割する単位っていうのをめちゃくちゃちっちゃくしてみようと。で、こう一旦究極の要素として、点とか線分みたいなものを考えてあげると、これは辺の長さがゼロの長方形だと思えて、こういうのも面積がゼロになります。でもちろんこれ面積がゼロだと何ともならないので、いくらちっちゃくても有限の大きさにしておかないといけないとか、そういういろいろ面倒くさい話があるわけですけど、そういう狭間のいろんな面倒くさいのがすでにここに現れるわけですね。この時点ですでにもうやばいわけですね。極限まで小さくみたいなことで、でここで極限って何のみたいな話がすでに一気に現れるという、めんどくさい話がこの辺ですでに現れます。で、あと、で、これも、前回言った通り、この辺の話自体は別に問題ないんですね。で、これをいい加減になんかやっちゃうと、直感に反するなんか矛盾が、
くて、この辺をちゃんと調べなきゃいけませんよっていうのが集合論のイントロダクションにもなりますよという話になります。で、まあ、ちょっと復習ですね。これもずっと言ってとる小学校の話がもうすでにどうしようもないほどやばいと。でこれ前回やったと思いますけど、まず一個具体的な問題、こうですね、1点の面積チェロって話で、これをちゃんと証明可能でしょうかという話があります。今ここでこういうふうに書いた通り、こう思ってもいいので、これを認められるんだったら問題ないんですけど、これが嫌だという人がいるかもしれないわけですね。なのでここのところはなんかちょっと、騙されたような気がすると思う人に向けて、ちゃんと言えますかという話でもあります。でこれ実際私も初めてやる中でこの問題に手を加して、これがあるからまあ問題ないっちゃ問題ないんですけど、なんかこれで本当にいいのかなと少し不安になったわけですね。いわゆる証明他になんかないかなと思ったわけです。でこういうのをやろうと思うとですね、割とこう具体的な証明ってなかなか思いつかないんじゃないかと思います。で実はこれ細かい話はしませんけど、これ多分前回ちょっと言ったと思いますけど、エプシロンテルダ使ってあげればちゃんと証明できます。あともう一個の問題があって、後で具体的にこの辺の論法をきちんとやろうと思っていろいろ考えていった時に、変な計算やっちゃうと長方形とかで、長方形ぐらいならまだしも全部の図形の面積がチェロになるみたいな、すごい意味不明なことやっちゃうわけですね。でもちろん問題はここの変な計算が問題なんですけど、ここの変な計算、前回の覚えてれば思い出してほしいんですが、速度論分かってないと割とこうナチュラルな計算法に見えなくもないんですね。でそのこれ別にやっても問題ないんじゃないと思うようなものから矛盾が起きるというめちゃくちゃなことが起きます。でこういう話があるので、これはこれでおかしくないんですけど、これ本当かなと、他の証明方法みたいなのないかなみたいなのを考えるのは割と真剣な問題なんですね。そういうわけでここのところが割と深刻なんですよという話をいろいろこの辺でやっています。でそういう嫌な話を避けようと思うと、何らかので集合の細かい話とか必要なんですよと。でここでめんどくさいのは、集合の要素の個数という言葉自体がまた問題を引き起こすわけですね。わざわざこの集合の要素の個数のことを濃度って言ったりしてるわけですね。奇数だとか。で、この濃度って呼び方自体がまたいろいろ問題あって、いい悪いのってありますけど、問題なのはこういう直感的な個数っていう言い方にしちゃうと、この言葉に引っ張られて、逆に混乱しちゃうわけですね。なのでそういう直感をあえて切りたいので、他の言葉を準備しているみたいな、こういう側面もあるんですよというのをやっぱり言っておく必要があるんだろうと思います。理論物理なんかでも
般的な力とか速さとかってありますけど、ああいうのに日常を使うのがいいか悪いかみたいな話があるわけで、そういうような話なんだと思ってもらえればいいと思いますね。歩数って言葉自体がまず問題になるというの自体が割と衝撃だったりするわけです。で、あと濃度と深く関係する話として、まあ、こういろんな実数の部分集合の間の関数とか出てきます。これもこの間言ったと思いますけど、一次関数とか三角関数みたいになるので、濃度の視点からすると割とめちゃくちゃなことを言ってしまってるんですね。なので中学校の話も割と舐めてはいかんと、少なくとも濃度の観点からすると、とそういう話をやってます。で、まあちょっとここで位相空間の一般論みたいな話もありますけど、だから何にせよいろいろ面倒くさい事情がすでにここの中にあるから難しいですよというのを初めにいろいろ言っています。でもあの この時点でもうすでにいろいろ言いまくってるので、初めて聞いて分かるわけないですね、こんなものが。なので大雑把な様子掴んでねとずっと言ってるのは、そういうわけでもあります。これで一旦終わりかな。このところで何か質問とかコメントとかありますか？大丈夫です。はい、あの大雑把な話としては問題ないと思うので、まずは三角形の面積の公式ですね。これって証明やれますか？形の面積の公式の証明。証明です。いわゆる公式の同質ですね。どうやってるんだろう。長はどうあるのかな。長方形になんとか透析変形しちゃって半分ってやるのかな。平行四辺形にしてやって両端を切り取って長方形にも、あそうそう、そのイメージ、はい、それそれです、それイメージしました。まあ、これ自体はまあ、分かると思うんですけど、問題はですね、あくまで長方形に持ってってるっていう ところですね。うん、さっき言った通り長方形の面積しか定義をしてないので、なるほど、縦かける横っていう、ここに持っていくしかないんですよと。うん、え、三角形の公式の証明でもそれやってるよねと。で、これに関してはまあ、あの小学生でも分かるようにはなってると思うんですよね。うん、これコピーしてやって、これでこの要は2倍っていうのがこれに一致してるから最終的には半分越したらいいよねと。で、ここが底辺とで、ここはまさにそこの長方形一致してるからこれでいいじゃないと。で、これ自体はいいんですけど、じゃ問題は面の面積、じゃ円の面積、これの小学校での証明って覚えてますか？なんか単扇形を細かくしていって、なんか長方形の形になるっていう図を算数の教科書で見て、どういうこと、ガタガタしてるじゃんとか思った覚えがあります。いや、あれでもめちゃくちゃリミットじゃないですか。今思うと、これもお絵描きしてる、これですね。あ、そうそうそう。で、これ細かく分けるとほとんど三角形で、うん、で、これが直径が 2πr で、上と下合わせで 2πr だから、ここに関しては πr で、後半径だから r で、πr2 乗とかいうのを無理やりやったわけですね。で、これがまあ無茶ですよね。でもこう、小学校ですでにリミットが現れるので、小学校の先生も
リミット分かってないとこれの話ってちゃんとやれないんですよね。で、1、2年生に分かるようにっていうので、こういうちょっといい加減な話をやらなきゃいけなくて、で、そのいい加減っていうのは何かいい加減なのかを分かってないと子供たちにもうまいこと言えないはずなので、これめちゃくちゃ難しいよという話を今度いろいろ書いてあります。これですね。めちゃくちゃなことをやってると。もうめちゃくちゃリミットやってるわけですね。で、しかも有限のチェンジであるにも関わらず、エグザクトなことやってるってことになってるわけですね。で、こういうの理論物理とかよくやりますけど、そういうの本当にやってるという。だからこれ、気持ち悪い人に本当に分かんないと思うんですよね。で、実際、高校とかでインテグラルやって、ようやくあれ何やってるか分かったみたいなことを言う人がいたりもします。で、まあ、小学校のあれが良くないかどうかって言われるとまだ難しい話ですけど、だからこういうので、質問したときにもきちんと答えてほしかったみたいなことを言う人いるんですよね、実際。小学生に分かるように言えっていうのも無理な話はありますけど、だからずっと言ってる通り、何にせよめちゃくちゃめんどくさいと、いうのが言いたいのはここのところです。ずっと言ってる通り、もう、円の面積考えるときにもう線にリミットやってるんですよという。面積の理論ってこのぐらいめちゃくちゃにめんどくさいという話があるわけですね。あともう一個めんどくさいのは、そもそもここで、円周率っていう無理数だったりするんですよね。演習率は演習率はまだめんどくさいので、だ小学校って本当にめちゃくちゃめんどくさいことやってるんですよという思い、ここでひたすら言いたいわけですね。分かってる、無茶やってるんだよっていう。ここをちゃんとやろうと思うと、あのぐらいめんどくさくても仕方なくないという話に持っていこうと思ってるのがこのところの話ですね。小学校の算数でやってもちゃんとこれに対して質問、でこれも答えようと思って子供が分かるかどうかという話は置いとくにしても、答えようと思ったらこの辺の話をちゃんと知ってないと、もうそもそも何ともなんないんですよというわけですね。これでこうやってこれ理科とかであっても少しめんどくさい、なんかちょっと突っ込むだけでいきなり地獄になるようなこととかっていっぱいあるわけですね。高校なんかでも摩擦とかが割とやばいですよね。そういうのも割とあるので、でここがまさにそういうめちゃくちゃ面倒くさい話なんですよという、その辺の話はここに書いてあります。であと改めて面積の厳密な求め方っていうのでこれについてですね、さっき言った通りインテグラルみたいな飛び道具を使うんじゃなくて、面積の定義に基づいて計算してみましょうと。でさっき言った通り長方形のしか定義してないので、原則としては長方形しか使えないわけですね。で三角形とか平行四辺形みたいなやつはさっきみたいな手法を使えばきちんと公式証明可能なので、そういうのを使ってもいいですけど、でも何にせよ長方形に基づいてるわけで、もう結局ここしか使ってないわけですね。でこれに関して言ったんですね、いわゆるリーマン積分的な方法で考えてみましょう。でこれやると半円の面積やった上で2倍すれば円の面積が出るので、半円の面積考えれば十分だっていうのはあるんですけど、うるさいこと言うとこれ自体が本当はちゃんと証明をやらなきゃいけない話ですね。何にしても円の面積ってよくわかんないので。なるほど。じゃあ本当ここ自体も問題ではありますけど、まあこれは自明の話として使ってもいいでしょうということで、これはこういうふうに書いてみます。
実際には全然地名じゃないですねと今言ったら。でも何でしょう、半円にしておいて、これを内側から長方形で切にしてるわけですね。で、これをもっと細かくしていってあげれば、近似は可能ですよねと。で、近似はいいんですけど、絶対この辺に余り出ますよね。うん、で、余りはどうしても出ると。分け方を細かくしていくと、余りも埋まっていきますけど、ここで問題なのは、細かくしていたその最果てですね。最果てでこの隙間すべて埋まるでしょうかという問題があるわけですね。こういうところでリミットでいろんなことをちゃんとやらなきゃいけないわけですね。なのでこういうところがすでにめちゃくちゃ集合論のお話で非常にめんどくさいです。でここですね、リミットの最果てでようやく天体が覆えると思うのが、いわゆるリーマン積分的な考え方ですね。で、有限の範囲だと、細かくやっても遠い、作れないので、まあ、ここが気持ち悪いと思うわけです。でこういう部分に関して、いわゆる、チャウルダン、速度の手法でもいろいろ考えてあります。いわゆる内速度と下配速度ってやつなんですけど、でこっちの方がいわゆる内速度の方です。次は下配速度ですね。中にすっぽり入る方が下配速度で、覆うようにやってあげるのが下配速度です。こういうやつ。さっきはこの内側に入れたわけですけど、今度は外側に入れるわけですね。すごく大雑把に言うとこういうのが下配速度ですね。もうちょっと言うとチャウルダン下配速度ですけど、でこういう感じで面積やってあげればいいんじゃないと。で問題はここですね。中からの近似と外からの近似っていうのが値が一致してて晴れると嬉しいわけですね。これそうなると嬉しい。で実際には一致しないようなわけわかんないのがあるので、この2通りの近似が一致する場合にいわゆる面積が確定ということになっています。でこういうのに関係するような定理もきちんとあります。これあれですね、杉浦光雄の解析入門ですけど、ここのやつでこんなのもあります。特にこれですね。こっちの方が上からやってるこっちの計算法で、こっちの方が下からやってるこっちの方のやつですね。で、分割を細くしていったリミットで、配置の差が潰れてくれるんだったら、面積確定ですよという、そういうような話になっています。あとの条件は別に何でもいいですね。なるよという話ね。ここで一旦終わりですね。ここのところ。で、ここまでできたのは、要はいわゆるリーマン式というか、ここまでの話ですね。有限個で覆うんですという話。で、有限個で覆ってると、どうしてもこれ余りが出て嫌だねというのがあって、で、
ここのところは直接無限個使って大いに行きましょうというのがルベイク式の考え方ですね。で、もう1時間半やってるので一旦ここで終わりにして、次回はそのルベイク式なんですよという話をちょっとやって今回終わろうと思います。どうだったっけな、さっきはこのところ空いてて良かったわけですけど、今度は初めから無限個使ってあげればここのところは埋められるだろうという、そういう発想になっていくわけですね。無限個の長方形を使ってあげれば級数使って直接的に円の面積を求められるでしょうみたいな。ここでのポイントは、さっきのリーマン式っていうのは有限のものを使って近似するっていう、リミットで近似するっていう話でしたけど、今度は初めから無限個の長方形を使いましょうっていう ところに違いがあります。で、この辺の違いっていうのは実は大きいんですよというのが、いわゆる加速度論の話なんですね。で、どっちの方が分かりやすいかというと、いわゆるリーマン式の方が分かりやすいと思うんですね。いわゆる分数的として高校でやってるからというのもあります。ルベイク式が面倒くさいのはちょっと あんまり言ってないからですけど、初めからここの隙間を本気で無限個使って埋めに行くぞという話をやってるのがルベイクなんですね。でここのところを長方形で埋められるってあなた本当に思ってるって話なわけですね。やれるんですけど、もちろんこれもう無限個使ってるからもうイメージ無理なわけですね。うん、でそういうところに突っ込む上でいろいろなことをやんなきゃいけなくて、で無限っていうときに加算無限個ですか加算無限個ですかみたいなのが聞いてくるからめんどくさいよっていうのが、まさしく集合論につながっていくわけです。で、この辺の細かいことを次回やっていこうと思いますが、なんか質問とかコメントあるでしょうか。はい、いやすごい次回が楽しみなんですけど、このこういうルベイク積分とかこういう速度論っていうのをこう学ぶと、例えばモンテカルロ法で円の面積求めますっていうのあるじゃないですか、なんかここ乱数発表して、はい、円の中に入る入らないで数が計算できちゃうっていう数値計算、数値積分として、はい、ああいうのもなんかちゃんと数学的に定式化して理解することができるっていうふうに思っていいんでしょうか。モンテカルロどっちかっていうと、あれ、まあ、これもあんまりいい言い方じゃないと思いますけど、どっちかっていうと、ルベイク式というよりリーマン式だと思うんですよね。有限項の中で考えますよね、あらくまで。で、リミットでやるとっていう話になるので、あれ。ああ、確かに。どっちかっていうと、あっちの発想だと思います。なるほど、なるほど。確かに、確かに。極限が近づいていくっていう考え方ですね。そういう部分で結構めんどくさいんですよね、うん、有限でやった上でリミットやるか、うん、こっちは初めから無限個でやりましょうって言ってるわけで、そういう個別がちゃんと分かる人間っていうのも実は割とないないんじゃないかと思うんですよね。いや結局同じことやってんじゃないみたいな。だこっちの初めから無限個で追うっていうのと、さっきの有限のリミット取っていくような違いが理解可能な人間というの自体もいないと思うので、うん、という ところからしてすでに難しいというのも実はありますね、うん、この辺。僕この導入で
結構びっくりしたっていうか、楽しみだなと思ったのが、はい、そういう、なんか、物本で、もうこう、触りだけ読んで、結局全然よくわからんなと思った印象があった話で、その、リーマン方式は縦に短冊切るけど、ルベーグは横だ、みたいな、なんか、入り方とかがあったり、はい、ありますね。どういうことみたいに思ったことがあって、今、そういう入り方ではなく、そもそもが無限国から始めてるっていう、こう、無限を最初から相手にしてるんだっていうことを、なんか、言っていただけて、おお、なんか全然カテゴリーの違うものが登場してきたんだなっていう。縦と横とかだったら、まあ、数えやすさっていうか、計算のしやすさとか違い出るのかなぐらいしかなんか思わなくて、ピンとこなかったっていう、なんか記憶がありました。縦と横っていうのも、あの、加速関数による近似みたいな話があって、で、そっちからすると、まあ、あの、わからないではない話ではあるんですけど、何が問題かっていうと、結局、いろんなリミットを考えたいっていうのが、まず真っ先にあるわけですね。うん、で、リミットと相性のいい、あの、理論を作りたくて、で、リミットと相性いいっていうのをいろいろ考えていくと、やっぱり直接、最初から無限が使ってた方が楽なんですよね。で、これもなんで楽かっていうのは、もちろん、あの、いろんなことを考えた上で、そうなったって話でな終わるんですけど、だからここのところで有限個で覆ってからのリミットなのか、初めから無限個考えてるのかという、そんなに大きなさありますかみたいな部分が実際は聞いているという、この辺がもうそもそもとして結構非直感的だと思います。だ今度無限の扱いはとにかく面倒くさいんですね。何が無限なのかっていうのと、あと無限と極限がまたいろいろ交錯してるわけですね。そこの使い分けとかもあるので、じゃあ一応あの今日の講義というか授業というか、それは一旦これで終わりにして録音、はい、録画を停止。